タウン中央行きが8両編成で到着します。黄色い線の内側にお下がりください。成田空港へおいでのお客様は成田空港行きの列車をご利用ください。Passengers for ホーム前方のお客様にお下がりください。危険ですのでお下がりください。事故防止にご協力お願いいたします。